今回の動画はですね、JR 西日本225系0番台新快速専用連結仕様のプラレールを開封したいと思います。ちなみにですね、ビッグカメラで税込み1690円にて購入しました。ただですね、ビッグカメラでにはですね、残り1個しかなかったためですね、2つ目を購入することはできませんでした。2つ目はですね、どこで買ったかというとですね、ビッグカメラの近くにあったね、ドンキホーテで、1800円にてね、購入しましたね。俺がですね、このプラレールどこで買ったかって話はね、この辺に置いといてですね、次はパッケージを見ていきたいと思います。このパッケージ見てね、なんか疑問に思った方いませんか？225系100番台の写真がですね、パッケージに採用されてるんですよね。で、この連結仕様になったね、225系のプラレールはですね、0番台モデルに作られてるんですけども、なぜかね、パッケージの写真は100番台になってますね。これもしかしたらわざとやってるんじゃないかなって個人的に推測してますね。連結仕様になる前の225系のプラレールと、連結仕様になった225系のプラレールをね、店員さんが間違わないようにわざと、100番台の写真を採用したんじゃないかなって個人的に思います。間違ってるのをわざとやってるんじゃないかなって個人的に思いました。それとも単純に宝ドミニの社員さんが、なんか全然、車両に詳しくないかな、どちらかだと思いますね。はい。で、ちなみにですね、旧タイプの、225系0番台のですね、パッケージはこんな感じとなっております。ちゃんとね、225系0番台の写真が採用されております。別にこの写真流用して新しいパッケージにしてもよかったと思うんですけどね。なんで100番台にしたのかなっていうのはちょっと疑問が残りますね。もうそろそろね、パッケージとかね、どこで買ったとかどうでもいいんで、さっさと開けてくれって思う人が多分出てきたと思うんでですね、一瞬で開けたいと思います。それではね、開けてるシーンもね、多分見たくないと思うんで、ハンドパワーで一瞬で開けちゃいたいと思います。それではハンドパワーいきます。ハンドパワー！はい、というわけでですね、こんな感じでですね、ハンドパワーじゃなくて編集の力を使ってですね、2編成同時にですね、225系のプラレールを開封することに成功しました。それではですね、古いタイプの225系のプラレールと、今回発売された連結仕様の225系のプラレールを、先頭車両から順に比較しながら見ていきたいと思います。なお、古いタイプのね、225系のプラレールは、方向膜を貼ったりね、微妙な改造をしておりますので、あらかじめご了承ください。それではですね、京都、米原、鶴ヶ寄りの先頭車両の前面から順に見ていきたいと思います。前面の方向膜の行き先はですね、新快速という表示で、行き先膜は表示されておりません。左側はですね、改造してね、方向膜のシール貼ってるだけなんでね、行き先膜に関してはね、古いやつとね、違いはありませんね。あと、前照灯のライトのシールもね、古いやつと違いはありません。シールはね、全く古いやつと同じですね。続いて左側面です。上が古いタイプの225系で、下が新しいタイプの225系でございます。新しいタイプの225系にはですね、JR マークがありません。続いて、つま面です。つま面はこんな感じとなっております。左が古いタイプで、右が今回発売された連結仕様です。今回発売された連結仕様の225系は、つま面が塗装されておりません。続いて先頭車両の屋根です。奥が古いタイプ。手前が今回発売された新しいタイプでございます。古いタイプの225系はですね、クーラーの部分がですね、シルバーに塗装されているのに対し、今回発売された225系はですね、クーラーの塗装がなくなっております。なんか E235 系とかのプラレールと同じようにね、クーラーの塗装がなくなっちゃいましたね。ちょっとこの点はかなり残念ですね。で、あとですね、動力がですね、古いタイプの225系はですね、2スピードタイプのね、シャーシが採用されてたのに対し、今回発売されたタイプはね、1スピードタイプのものとなってしまいました。1スピードタイプのものになったんですけどね、ここのスイッチ穴の表示はですね、オフ、オン、ハイとなっておりますね。なのでですね、金型はですね、古いやつと全くね、同じものがね、今回使われておりますね。続いて中間車両です。奥が古いタイプのサウンドありの中間車で、手前が今回発売されたサウンドなしの中間車でございます。それではですね、屋根からね、比較していきたいと思います。サウンドありのね、中間車はですね、当然なんですけどね、サウンド用のね、スイッチ穴がございます。なのでですね、ここのクーラーがね、ちょっと欠けておりますね。それに対しね、サウンドなしの中間車はですね、当然なんですけど、スイッチ穴がないのでね、屋根がね、リアルに再現されております。ただですね、クーラーの塗装がですね、サウンドなしになったと同時にですね、なくなっちゃったのはね、ちょっと残念ですね。クーラーに関してはね、自分で塗ればいいやと思うんでね、そこまで気にしてないですけどね。後で銀色に塗ろうかなってちょっと思いました。っていう感じですね。で、サウンドがなくなったことに関して思うことはですね、悪くないというか嬉しいですね。なんでかっていうとですね、サウンドを使ってね、遊ぶことがほとんどないからですね。俺みたいにね、プラレールをコレクションしてる人にとってはですね、サウンドがなくなったことによりですね、屋根がよりリアルになるんでね、嬉しいんですよね。
まあ、あとですね、この225系のプラレールをですね、8両編成のフル編成にした時にですね、まあ、サウンド中間車をね、いっぱい繋げると重くてなかなか走らないんですけど、まあ、サウンドなしの中間車をね、いっぱい繋げた場合はですね、まあ、サウンドありに比べて車両が軽いんでですね、まあ、8両にしてもスイスイ走るんですよね。なので、いっぱいプラレール繋げる人にとってはですね、まあ、サウンドなしの方がいいんじゃないかなと思いますね。なんで、このサウンドなしになった件はね、嬉しいですね。まあ、でもサウンドを楽しみにしてた方にとってはかなり残念かなと思うんですけどね。っていう感じでございます。で、あとですね、中間車の側面はですね、古いタイプも新しいタイプもですね、違いがありません。で、つま面はですね、新しいタイプは無塗装で、サウンドタイプの古いやつは塗装がされております。続いて神戸姫路寄りの先頭車両です。左が連結仕様じゃない古いタイプで、右がね、今回連結仕様になったタイプでございます。まあ、大きい違いはね、明らかにわかると思うんですけどね、まあ、小さい違いをね、見ていきたいと思います。新しくなったね、225系にはですね、新快速というね、種別膜がありません。古いタイプには新快速という種別膜がついておりました。ただね、古いタイプの225系、ちょっと改造しちゃったんでね、別の新快速シールが貼ってあります。ちょっとその点はご了承ください。でね、ライトの部分のシールなんですけどね、新しいタイプも古いタイプもね、同様にですね、なぜか前照灯がついてる。ライトのシールになっております。ちなみに古いタイプはね、テールライトついてるシールに改造してますんでね、その辺ご了承ください。次はですね、連結器を伸ばしたり縮めたりしたいと思います。この連結器ですね、さらに長くすることができます。連結器をね、引っ張り出すとですね、ここまで長くすることができます。で、連結器をね、縮めたいときはですね、まあ、連結器を持って押すと、連結器がね、元に戻ります。で、あとですね、まあ、台車というか、まあ、車輪なんですけどね、車輪はハッピーセットタイプのものがね、採用されておりますね。次はですね、225系0番台のプラリール同士を連結していきたいと思います。まあ、正直に言うとですね、まあ、225系0番台ってね、全体的な編成数が少ないんでですね、まあ、225系同士で連結することってあまりないんですよね。まあ、基本的に223系2000番台とか、まあ、1000番台と連結してることがほとんどです。同じ225系0番台同士で連結してることって滅多にないんでですね、まあ、これからですね、まあ、貴重なね、まあ、225系0番台同士の連結をね、まあ、再現したいというか、まあ、やりたいと思います。それではですね、連結していきたいと思います。連結前に一時停止して連結します。はい、こんな感じでですね、貴重な225系0番台同士の連結が完了しました。続いて切り離し作業をやりたいと思います。まあ、よくね、米原駅でね、後ろ8両を切り離したりとかしてますよね。まあ、大体30分に1回ね、新快速電車が後ろ8両をね、米原駅で切り離します。まあ、でもそのうち長浜行きの電車がね、減便されるんでね、その光景は1時間に1本しかね、見られなくなりそうなんですけどね。まあ、その話は置いといてね、さっさと切り離していきたいと思います。しっかりとね、車両を押さえて引っ張っていきます。こんな感じでね、車両を切り離しすることに成功しました。で、切り離したのはいいんですけどね、まあ、連結器は出てる状態になっておりますね。なので、飛び出た連結器は手でしまっていきます。はい、というわけでですね、こんな感じでですね、貴重な225系0番台同士の連結と切り離しをやりました。まあ、正直言ってですね、まあ、225系0番台同士でね、連結してることあんまりないのと、まあ、225系0番台のね、まあ、プラレール2本あってもま、仕方がないんでですね、片方はですね、まあ、225系100番台か、まあ、223系2000番台のプラレールに改造しようかなって今考えております。ちなみにいつ改造するかは未定でございます。次はですね、プラ列車カードを見ていきたいと思います。この動画ではプラ列車カードを自動では読み上げませんので、じっくりプラ列車カードを読みたい方は、止めるのボタンを押してください。最後は走行動画をやって終わりたいと思います。お待たせいたしました。新快速湖西線経由鶴ヶ行き発車いたします。閉まるドアにご注意ください。お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は、神戸大阪京都方面、新快速湖西線経由鶴ヶ行きです。大阪までの止まります駅は、加古川、西明石、明石、神戸、三宮、芦屋、花子崎、大阪の順に止まります。